ぞみちゃんのパワーの秘密を探ってた？そうなの。でもね、真似してもリンたちには全然パワーが使えないにゃ。のぞみちゃんのパワーはきっとのぞみちゃんだけにしか使えないんじゃないかな。やっぱりのぞみちゃんにはスピリチュアルパワーがあるんだね。すごいな。リンも使ってみたかったけど、のぞみちゃんだけのパワーなら仕方ないよね。今度はリンちゃんも一緒におまじないしてもらおうよ。のぞみちゃんに元気を分けてもらえるよ。うん、何をお願いするか考えておこうっと。商店街の方や近所の子供たちものぞみのことを知っていたんです。私たちと同じで相談に乗ってもらったりしているそうですよ。わかるな。近所にあんなに頼れるお姉さんがいたら相談したくなっちゃうもん。はい、私たちだけではなくたくさんの人から信頼されているのですね。おまじないにいい効果があるんだし、言及する必要はないって海やエリが言ってたのもわかる気がする。秘密は秘密のままでいいのかもしれないわね。あれ、ニコちゃんどうしたの？なんか納得いかないのよね。まだ諦めてないの？のぞみ、君たちがうちのことをつけていたのは全てお見通しよ。ごめんなさい。リンたち、のぞみちゃんのスピリチュアルパワーはやっぱり偽物じゃないって分かったんだよ。偽物？偽物のパワーじゃないんだろうけど、もし秘密があるならニコは知りたかったわ。ニコ、うん、のぞみ、みんなね、のぞみのことを疑ってるわけじゃないのよ。エリッチ、のぞみのことをもっと知りたいの。仕方ないな。そんなにうちのことが気になる？ニコッチはよっぽどうちのことが好きなんやね。あのね、うちのパワーの秘密みんなに教えてあげるよ。え？本当に？やったー！いいの？エリチに言われて考えたんや。うちもみんなのことを知りたいし、みんなにもうちのことを知ってもらいたいなって。のぞみ、これでリンたちもパワーが使えるようになるにゃ。実はくっくもともと運がちょっと良かったんや。へえ、もともとか。すごいやん。おみくじなんて小さい頃からいっつも大吉だったしね。でもね、うちのパワーに一番大事なのは、困ってる子、勇気が出ない子、そんな子たちの背中を押してあげたいっていう気持ちなんだ。え、気持ち？気持ちがパワーの秘密なの？そう。いつもだったらできるのに焦っちゃってうまくいかないこととか、できなかったら悲しいからやらないでおこうとか、ちょっと弱気になっちゃうことって誰にでもあると思う。そういう時に、きっとあなたならできるよって背中を押してあげたい。それがうちのパワーの秘密なんだ。そうだったんだ。じゃあ私たちがいつも元気づけてもらってたのは超能力みたいなものじゃなくて、いつものぞみちゃんは本当に私たちの背中を押してくれてたんだ。相手を思う気持ちがパワーの秘密ってことね。いつもおまじないは成功していますから、のぞみの相手を思う気持ちは誰よりも強いのかもしれません。回りくどいんだから、普通にアドバイスしてくれればいいのに。いやー、あなたのことを思ってアドバイスさせてもらいますなんて恥ずかしいやん。照れくさいのよね、のぞみは。うん、のぞみちゃん顔赤い。かわいい。やめてよ。照れてるとかそういうんじゃなくて、もっとミステリアスな佇まいをしたかっただけで、
そんなキャラ設定するような子じゃないでしょ、のぞみは。だってさ、うちがみんなのことをこんなに大事に思ってるなんて恥ずかしいし、知られたくなかったんだもん。愛が重いと嫌われるって言うやん。嫌わないよ、私たちも、のぞみちゃんのこと大好きだもん。そうだそうだ、ほんと、めんどくさいんだからまあ、そこがのぞみらしいけど。みんな、のぞみのことが好きなのよね。うん、のぞみちゃんのパワーの秘密を聞いて、やっぱりのぞみちゃんのパワーはすごいんだなって思ったな。ええ、本当にそう思います。のぞみが私たちの背中を押してくれる分、私たちものぞみの背中を押してあげたいわね。みんな、もう叶わないな。よし、今日はみんなにうちのパワーを注入してあげる。